ワクワク影図鑑花畑の帽子屋さんパート3。だーれだ？キツネ。だーれだ？レッサーパンダ。だーれだ？コアラ？だーれだ？ゾウ。だーれだ？ゴリラ？だーれだ？ヒョウ。おしまい。これからも可愛い動画を制作してまいりますので、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。